催眠術。それは魔法や手品、フィクションの産物と捉えられていることが多い。あなたはどんどん眠くなる。絶対これやらせだよね。どうなんだろう。本当だったらちょっとかかってみたいけどね。本当だったらか。よかったら試してみない？催眠術。え？できるの？もちろん。君たちが俺を信じてくれたらだけどね。これはそんな催眠術の技術を会得した俺の物語である。時は少し遡る。では今から卒論の実験のための催眠について説明をしていこう。皆さんは催眠のことどこまで知っていて信じてる？先輩である才蔵は実験の参加者たちにそう問いかける。特撮とかアニメとかバラエティで見るくらいですね。催眠状態になって相手の言うことを何でも聞いてしまったり、意識を失ったりとか操られたりとか、ちょっと怖いイメージかも。なるほど。よくある誤解だね。まず催眠っていうのは科学で魔法や超能力じゃない。そうだったの？それに催眠は勝手に操られたり意識を失うこともない。嫌だったら簡単に拒否することもできるんです。科学、拒否もできる。それは催眠の固定観念を覆す言葉だった。そんなやや退屈な話が進む中、才蔵はスライドに次のような画像を出し始めた。今から始めるのはストループテストだ。出された言葉の文字の色を答えてください。書かれた文字を言わないように。例えばこれは赤、青、黄色。あ、そういうことだ。文字の色を答えてね。さあどんどん行くよ。さあ行けたかな。結構間違えた。私は行けました。よし、では次の実験だ。そして次のフィンガースティックテストを実施した。さあ指と指の間をじっと見て。じっと見ていると指と指の間が勝手にくっついていくよ。嘘？本当に？才蔵先輩、どうしたんだい？今の催眠でも何でもないですよね。テレビで見たことありますよ。これ指の筋肉の関係で勝手に閉じていきやすいんでしょ。この瞬間から俺からすれば一気に催眠がやらせという気持ちが強くなった。ごめんと。ただ本質はそこじゃないんだ。どういうことですか？重要なのは言葉に反応しやすいかだよ。彼女は前のストループテストもクリアした。言葉の指示がとても入りやすい。頭の回転が速い子だ。だからフィンガースティックテストでも指が近づいてくるという言葉を聞くと指が近づいていった。つまり。そう言うと先輩はペンライトを懐から取り出し彼女の額を照らした。相手の言葉を受け入れやすいんだよ。催眠でよくあるじっと見てたら眠くなるってのも当たり前なんだよ。だってほら、同じものをじっと見ていると目が疲れてくるだろう。だからほら、瞬きも増えてきてまぶたがずんと重くなってだんだん眠くなるのもまた当たり前のことだろう。才蔵のゆっくりとした催眠暗示は被験者の女子にしっかりと受け入れられ、徐々に彼女の瞳はうつろになっていく。そう、つまり催眠の本質は術師による魔法のような力ではなく、被験者が相手の言う通りになっているという思い込みを応用した科学的な技術なんだよ。繰り返される催眠暗示を彼女は受け入れ、彼女はすっかり深い催眠状態に入っていた。これいいんですか？誰がやっても。ああもちろん、マッサージと同じだよ。認定の資格はあったりするけど、実施そのものに特別な資格はいらないんだ。才蔵の実験が終わると俺は催眠についてもっと詳しく尋ねたくなった。才蔵先輩、すごかったです。催眠もっと教えてほしいです。おお、興味があるか。なら
この DVD を貸してやるからしっかり見ておくといい。そうすればおのずとマスターできる。セクシービデオじゃないですか。それこそやらせなんじゃ。もちろんものによってはやらせもある。だけどね、中には催眠の専門家も呼んで正しいノウハウをしっかりと踏んだものも多い。一見の価値はあるよ。さあ、あなたはだんだん目の前の男性のそれが美味しそうなキャンディーに。すげえ。これが全ての始まりだったのかもしれない。そして時は冒頭へと戻り、俺は大学の同級生である女子2人に催眠を実施していた。さて、目を覚まして。どうだった？なんかすごく気持ちよかったというか、眠い、あんまり覚えてないかも。でしょ？催眠ってすごく気持ちいいんだよね。授業中にうとうとしてる感じというか。そして君の脳みそはもうこのライトを見るだけで催眠の世界に入るようになってるんだ。でも我慢してね。10から0まで数えるまでじっと閉じないで見続けて。催眠は揺さぶり法という技法もあるように、繰り返しかければかけるほど深い催眠状態へとなりやすい。そして3、2、1、0。ほら、深い気持ちいい催眠状態。数を数える、催眠状態に落ちるのをしばらく我慢するなど、深める技法は複数あり、催眠を信じて催眠の気持ちよさを実感した人たちは比較的容易にかけられる。そして催眠は眠たくなる以外にも様々な変化を起こせる。まずは早い段階で起こせるのは運動支配と味覚支配。さあ、そのジュースを一口飲んでみて。味が全然しない、ただの水になってるよ。嘘、マジで？マジで味しない。本当だったんだ。味覚は感覚の中で一番いい加減だからね。辛い時のご飯って美味しくないでしょ。あとは指を鳴らすとお尻と椅子に接着剤がついたみたいに立ち上がれない。立てない。俺の言葉を聞いたらその通りになるということを彼女たちは学習している。だから大抵の指示は現実のものへと変わっていく。まだまだ行くよ。さて、君の名前を今俺は奪った。さあ、言ってみてごらん。なんだっけ。なんかド忘れしたみたいで。簡単なド忘れも実施できる。そしてこれらの催眠はちゃんと解くことが必要である。はい、催眠解ける。立てるし名前も思い出せるよ。よかった。すごい、天才じゃん。いや、それほどでも。よかったらまたかけてあげるよ。肩こり解消とか夜よく眠れるようになる催眠とかできるから。やったー、ぜひぜひ。催眠に対してかけられる前は抵抗感があっても、実際に怖くない、気持ちいい、安心という感覚を覚えれば何度か試したくなる人もいる。一方で俺は催眠状態、なんでこんなに興奮するんだろう。猛烈な高揚感と謎の興奮の虜になっていた。それからも俺は肩こりに効く不眠が解消されるという催眠の実際のプラスの効果を押すことで、たくさんの女性に催眠をかけていった。そして俺は、催眠状態の彼女たち気持ちよさそうにしてて本当に素晴らしい。着実に新たな性癖の扉を開いていった。そしてある日のこと、さーて、深い深い催眠状態になりました。その日も俺は女学生に催眠をかけていて、一瞬想像してしまった。催眠は嫌なことはできない。でももし彼女が俺にちょっとスケベな催眠をかけられることが嫌じゃなかったとしたら、そんな一瞬の出来心で俺はこんな暗示を入れようとした。
の手は触れられるだけでとても感じてしまう。それはもう声が出るくらい気持ちよくて、今までにないくらいの快感で。え？ちょっと何しようとしてるの？催眠で肩こり取るだけって言ってたよね。え、ごめん。そう、催眠を得得した万能感のあまり、催眠暗示は相手の心にしっかりと届いているというのを失念していた。信じられない、信じられない。その結果、大学で俺の催眠の一件は瞬く間に広まり、俺の信用は地に落ちた。危ないところだったな。訴えられたら勝てなかったぞ。まだ触ってもなかったのに。同意なしの催眠は立派な犯罪だ。暴行罪に該当する。催眠で性的なことをしようとしてなかろうとだ。だからしっかりとした相互同意が必要な大切な行為なんだよ。催眠そのものはいろいろな治療に応用できる素晴らしい技術だ。副作用で命に関わるなんて話もほとんどないしな。安全性は高い。だからこそ不信感を抱かれるような術師はこっちの業界では迷惑でしかないんだよ。才蔵はそう言って部屋から出て行った。相互同意、まあパートナーとの行為と同じか。当たり前だよな。これを機に俺が催眠という沼から卒業できれば問題なかったけれど、俺の催眠熱はとどまることを知らなかった。しばらくして俺に恋人ができたことがあった。それでさ、今度は見たい映画があって。映画か。映画もいいけど、今度もまた催眠させてよ。試したい暗示があるんだ。え？また？この間も一日催眠漬けだったじゃん。ちょっとだけ、ちょっとだけだから。口を開けば催眠のことばかり話題にしてしまい、呆れられて振られるというループを繰り返していた。催眠気持ちいいのに、なんで。いや、冷静に考えたらそうなるか。自分でもわかる。自分が催眠をかけるという行為に魅了されすぎてしまい、一種の依存に近い形になっていることが。このままでは普通の恋愛をするスタンスに戻れないかもしれない。それを恐れた俺は催眠を封印することにした。今日楽しかったね。この後どうする？そうだね、カフェとか。催眠かけたい、催眠かけたい。でもダメ。自分の欲望を抑えることは容易ではなかったけれど、ある日自分の催眠依存がとある弊害を生み出していることに気がついた。彼女とホテルで好意に及ぶ、そんな展開の時だった。え、できそう？無理そうだ。催眠なしでの行為に全く興奮できなくなっていた。そういえば自家発電のおかず、催眠系の動画ばかりだ。そのため彼女に事情を説明した。というわけで俺、催眠状態じゃない女の子に興奮できなくなってて。そんなことがあったんだ。相談してくれてありがとう。まあパートナーが同意してたらそういう性的な催眠もできるんでしょ。じゃあかけちゃえばいいじゃん、私に催眠。え、いいの？もちろん。だって私、ミンタロウの彼女なんだから。それくらい協力するよ。ありがとう。そして結果的に彼女は催眠にかからなかった。なんで？もともと催眠ってうさんくさいって思ってて、催眠テスト動画とかもやったことあるけど全然ダメだったんだよね。ようやく見つけたかもしれない催眠パートナー候補を俺は失った。それから俺は新たなパートナーを見つけられずにいる。
でさ、ミンタロウ、催眠を有効活用できる場所としてさ、もしよかったら俺が今度始める催眠セラピーのスタッフに。催眠セラピーのスタッフ？催眠は途中で述べたように技術としての有用性は高く、クリニックでのセラピーからショーとしての応用、恐怖症の治療や痛みの緩和など様々なことに応用されている。ただそれは催眠を性的なものと住み分けできている人間だからできることだ。やめときます。俺多分興奮して仕事にならないんで。そうか。あ、そうだ、ほら、催眠の愛好家オフ会とかも SNS では。それも性的なことを NG でしょ。もういいです、もういいんです。人間の性癖は様々だ。それが満たし合えるパートナーと出会えたらそれは素晴らしいけれど、特殊な性癖でしか興奮できない人間になってしまった俺は、どうすればいいのかわからないまま毎日のように催眠関係の動画を漁り続けるだけの生物になっていた。ああ、催眠かけたいな。そうだ、いっそ風俗とかで。ああ、いや、お店とのトラブルも怖いし、くそー。ああ、催眠かけたー。